Pingo, stop. Coming up a bit. ちょっと待って、いろいろ待って。なんか斜めってる。斜めってるっていうかなんか。はい。ちょっと待って、シェアするわ、先。 マリアさん、こんばんは。こんばんは。ありがとうございます。こんばんは、皆様。こんばんは。ん？マピーさんかな。カウント、ありがとうございます。ありがとう。すごい、いきなりカウントだ。ありがとう。 今日ね、うち歌う曲決めてないんだよね。何歌おうとしたっけ。あ、そうそうそう、歌詞ちょっと一応ね書きながら、これ最近歌ってないぞ。あ、ちえらさん、やっほー、やっほー、ほっほー、いった、首ボキッつった。もうね、やばい、おばさん、おばさんなんかな、コキコキ。あ、言わんかった。あ、言わんわ。 ちょっとコメント読みながらね。ああ、間違えた。あ、とった。こんばんは。ん？ゆうちゃんさん、またお邪魔しに来るね。さ、ん？さ、さ、り？あ、さか。また、また来て。何？今日？次来るってこと？ありがとう。こんばんは。こんばんは。皆様。 今日ちょっと遅れて配信しとるよな。7時2、3分から始まった。わからん。わがなよ。福岡さん、こんばんなお。おじさん今訳あって忙しいんよ。忙しいんか。ちょっと頑張って。何があるんかわからんけど。ファイト。無理せんでいいよ、ショールームは。ショールームはね、週2でやってるからね。アッシーたい、マジで。 たほんまにさ、嫌なんじゃけど。嫌なんじゃけどとか言って。ええー、千尋さん、久しぶりになおちゃん見た気がする。ほんまに？嘘じゃん。あー、水曜あれだったけんじゃない？塾だったけんじゃない？わからん。言うて、日曜ぶりかな？違う、でも水曜来てくれたよね、ちょっとだけ。なんでだろう、なんでだろう。そうと繋いだ。 こんばんは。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 やっほー。今日日曜だね。もう日曜終わった。もう土日が終わってしもうと早すぎやろ。早っ。<笑>あ、これ今日歌えそうよ。 ちょっとね、1、2時間前ぐらいにね、家帰ってきてね、ちょっとドタバタしとってね、曲をね、決めようと思ったんじゃけど、なんか食べながらさ、じゃないともうね、決めれんと思って、なんか食べながら曲を聴いてどうにしようって考えやったけど、結果、決まらんくって、今ね、一瞬思いついた曲をね、歌うことにした。ちょっと歌詞だけね、一応書いとく。あ、間違えた。 水曜は来てない気が、あれ来てなかったっけ？日曜は塾で10分くらいだけだったし、あ、え、そうだったっけ？え、あれは、あ、あのが、え、なんかさ、声だけってやつ、なんか前あったじゃん、なんか、あ、違う、ん？音なしで聞いてるってやつ。
それが日曜千尋さん。じゃ水曜かと思う。あ、水曜来てないんかいね。え、水曜ってショールームやったよな。やったよね、多分。お膝だね。あ、カウントありがとう、千尋さん。福尾さんもカウントありがとう。忙しいのにありがとうね、本当に。ありがとう、ありがとう、ありがとう。ちゃんと伝わるかな、その笑顔が勇気になる。ありがとう、ありがとう。この言葉一つで光がつながってゆくよ。いい歌。めっちゃ歌いたい気分。席を映した美しい色だった、うん、覚えてるじゃん歌詞。あ、そう、日曜は無音で聞いて、あ、日曜か、水曜かと思った。水曜じゃ来てないんかな。あれ、なんでうちは来たって思ったんじゃろ。水曜、あ、コルトさんが来てくれたんじゃ、多分水曜じゃけん、なんかもう千尋さんもセットでおるみたいな感じで思っとったんかな。かな ?51、52って来た、福岡さん。50カウントなのに続きが来たぞ。え、なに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 めっちゃ来たんじゃけど、どういうこと。おもろいわ、福岡さん。え、これさ、意味ある ?50、ここでカウントでさ、めっちゃ来おるけど。52、53、54、56、あ、え、でも、あ、違うわ、違うわ、違うわ。福岡さん今5って書いてあった。あれ、気のせい。あれ、なんか60までしてくれた。60カウントじゃね、ありがとう。なんか LINE がうるさい。笑ってしまったわ。難しい。あ、50のおちゃん完了ありがとう。千尋さん、ありがとう。それと、福岡さんもありがとう。ありがとうございます。本当に今日は何をお話ししようかなって感じなんだけどね。今日何話そうか。今日は何でしょう、今日は何でしょう、今日は今日は何でしょう、何でしょう、今日は何でしょう。今日は何しました、皆様。私はね、朝起きて朝ごはん食べて、ちょっと本読んで、そっからちょっと準備して、出かける準備して、お昼ご飯食べて家を出て、あれ撮ってきました。吉本坂の、吉本坂の、あれを撮ってきました。写真撮ってきました。撮ってきたぜ、みんな。撮ってきたぜよ。そっから家帰ってテレビ見ながら、あ、ご飯の時間と思ってご飯を食べて、今日はね、夜ご飯ね、何食べたっけ、あ、パスタ食べました。パスタと、またこの相性の悪いさ、パスタと酢の物っていうさ、うちさ、なんか酢の物が食べたくって、きゅうりとなんかわかめとタコをなんか酢の物にして食べた。なんかうちっていつもさ、ご飯のさ、あのご飯のさ、組み合わせが悪いんですよね。パスタにさ、酢の物ってそんなもんよな、みんなそうだよ、うん。栄養はまああるでしょう。わからんけど、いってえな。うち間違えた。わけあってカウントしかできんのよ。星がないの。いや、全然大丈夫。カウントでも嬉しい。ありがとう、福尾さん。ありがとうね、本当に。ありがとう。涙が出ないけど。ほんまにありがとう。今日はお買い物した。羨ましい。お買い物したいわ。買い物したい、うちも。何の買い物どんだけ聞くんって感じよな。服、なんか買い物って言うと、服系の買い物と、あの食材系の買い物があるんや、うちの中では。服系かな、服系買った。いいな、うちもお買い物した。いつからしてないんじゃろ。あ、いつからってこともないか。2週間前ぐらいからしてないかも。あの服、2週間前に服を見に行って、そっから全然行ってない。なんかね、行けんかった。
ちょっと来週行こう。この明日からいつか行こうかな。なんかさ、時々さ、めっちゃさ、服、めっちゃさ言うて、服買いたいっていう気持ちがさ、なんか出てこん？急に急に急に。もううち今それかもしれん。ほんまに、なんか買い物したい。あの写真か、そう、あの写真、うん、吉本坂の写真撮ってきました。どうだろうね、本当にドキドキするけど頑張ろうや。もう4時審査なんじゃけん、ここまで来たらさ、もう勢いでボーンと行きたいよな。頑張ろうや、みんなで。あ、マイマイさん、マイさんだ。なおちゃんこんばんは。こんばんは、ショールーム久しぶりに来れた、嬉しい、ありがとう、ありがとうね、来てくれて。やっほー。お時間あれば最後まで見てね。お時間あればって、丁寧語じゃ、丁寧語わからん。ゆっきーちゃんこんばんは。あれ、ゆっきーちゃん、あれ、さっき、あ、そういうこと、今もう、あ、い、違う、間違った。うちさ、ゆっきーちゃんとゆーちゃんがさ混ざるんだけど。ゆーちゃん、ゆっきーさん、ゆっきーちゃんか、わからんくなる、ほんまに。ああ、ありがとう、こんばんは。食材か、あ、食材の買い物か。食材か、なんだ、食材ね。うちしょ、あ、でも食材の買い物はうち昨日、土曜、昨日か、昨日食材の買い物したよ、一人で。それは一人か。え、なんかさ、食材の買い物さ、なんかうち楽しくってめっちゃ好きだったんじゃけど、なんか最近、なんか土日の食材の買い物ってなったら、なんかね、セールじゃないけど、なんかめっちゃ安くはないけど、なんかお買い得みたいな感じで、めっちゃ人がさ、なんか主婦の人がめっちゃおるんよ。で、なんかもうみんなの勢いがさ、強すぎて、すごすぎて、もうね、疲れる、買い物だけで。ほんまに、もう毎回さ、なんかもう人がボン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 当たってくるけんさ、もうね。で、結果ね、昨日はキャベツがラストの1個、1点で、あ、やばい、あれ取らんとやばいと思って、トマトスープ最近ハマっとんや、自分の中で。でさ、キャベツがほんとやばいと思ってちょっと走ったんじゃけど、他の主婦の方に取られてキャベツ買えなかった。あー、キャベツ買いに行かんといけんな。もうね、じゃけんさ、平日に買い物行った方がいいんかなと思ったけど、でも平日は平日でさ、あんま好きじゃない。どっちやねんってなるよな。どっちやろ。こんばんは、誰だ。スマイルさん、水曜日リクエスト曲花大きに。いえいえ、こちらこそリクエスト大きに。大きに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 。あ、待って、福岡さんがバイバイだって。やばい、スマホ調子悪いけ、バイバイ、バイ直するね、だって。ありがとう、来てくれて。また携帯直ったら起こしやす。ちょっと違う、ちょっと違うか。こんばんは、こんばんは、こんばんは。2日に地元で北一さんに会うからチェキもらう。お、よかった、おー、もらってください。そっか、それはあれじゃね、あのサプライズとかじゃ ないけん、もう聞いとんか。そう、この間ね、ライブの時にね、北一さんがなんかね、チェキをね、なんかたくさん買ってくれて、サプライズで渡すみたいな、なんかね、言ってたので、もらってくださいな。どんなんだったっけ、うちソロのやつだっけ。まあ、お楽しみに、お楽しみに。忘れてしまった、うちも。あ、ソロか、うん。あ、ゆずきだ、ゆずきって、あのゆずき、久しぶり、やっと見れたわって。やっほー、おひさ、おひさだね。やっほー、あー、ゆずきじゃ、ゆずき、ゆずき。やば、めっちゃ久しぶりじゃん。ありがとう、ゆずき。ちょっとまた、家帰ったら遊ぼうね、本当に。遊んでないけんね、そう、うちら。遊んだことない、あるよな。酒祭り行ったもんね。楽しかったな、酒祭り。酒祭りの時のゆずきが泣いたのが印象的だった。っていう話。スマイルさん、AKB、あ、忘れた。総選挙配信イコール元アクターメンバー頑張ってるよ。なおちゃんもファイト。あ、頑張ってますね。うちも今日ね、朝ね、あかりんの、はい、朝じゃないかもしれん。忘れた。昼頃よ。昼、昼過ぎとかに、あ
かりんの配信見ました。 STU48 さんの。あとアリちゃんもちょっとだけ覗いた感じ。電車の中だったっけ、あんまし見れんくって。頑張ってますねみんな。私も頑張ります。値引きに、値段気にするよね。値引きじゃなかった、値段気にするよね。え、何のこと？あの買い物のこと？うん、値段はね大事。なんかうちが行きあるスーパー安くって、なんか、まあ、多分全国にあるスーパーなんだけど、普通にイトーヨーカドだ、イトーヨーカド、イトーヨーカドだったっけ、忘れた。まあそんな感じ、イトーヨーカドかな。でもすごい安くって、そこでねいつも買い物してる。まあ家から近いっていうのもあるけど、近くはないか、チャリコムは普通に。そう、そこで買い物してます。やっぱね、なんか一人暮らしってなったらもうね、なるべくお金は少なく済ませたいっていう気持ちがあるから、頑張ってね。うん、安いセール、なんか多分土日限定か分からんけど、なんかじゃがいもが1個20円とか、なんかそういうセールやっとって、伊藤洋かどうか分からんけど、じゃけなんかやっぱ、安さで言うと土日の方がお得なんかなとか思うけどね。うん、私はもう主婦だよ、本当に。考えが主婦になってきた。あ、ようちゃんさん、のーちゃんこんばんはって、久しぶり、久しぶり、1週間ぶりかな。こんばんは、ありがとう。土曜と日曜はスーパー混む、やっぱ混むよな、ほんまに。いや昨日の混み具合やばかった、レジがもうブワーンって並んでね、本当にやばかった。疲れるけど、まあ楽しいっちゃ楽しいけども、まあ人が多すぎやな、もうちょっと少なくていいかなって感じ。でも夕方に行ったけん余計多かったんかな、分からん。かのんちゃん、ん？かのんちゃん配信来てるかな、体調崩してるみたいだった。あ、なんか言ってたね、体調崩…え、なんかさ、昨日のファン感…ファン感…謝祭祭典みたいな感じ、サンフレのさやつ、かのんちゃんおらんかったくない、ステージ。あれ、風のせいなの、風で体調崩しとるけど出れんかったってこと。なんかなんでおらんのかなと思ってさ、熱なんかな、どうなんだろう、聞いてない。最近ね、LINE してなくて連絡取れてないんですよ。部屋に飾りを、ゆっきーちゃん嬉しい、ありがとう。いやー嬉しいな、ありがとう。部屋に飾ってください。もうすごいちっちゃいけどね、チェキじゃけん嬉しい、ありがとう。まいさん、なおちゃん大好き、ありがとう。今日も可愛いなって、やったー、皆様褒められました、私そんなんで嬉しがるってやばいよな、うち。でも本当に嬉しい、ありがとう。それなってきたよ、ゆずきから。え、なんか見分けがつかん、同じか、アバター、ゆずきとまいさん。ゆずき、それだ、それだよな、ほんまに。え、ひとみのチェキも送ってくる、ひとみのチェキも送ってくるの。あ、そうなの、ひとみちゃんのチェキ欲しいな。ひとみちゃん、いいね、ひとみちゃん、なんかテレビでけえな。ほっほほー、やめてや、はずいわ。そう、なんかゆずきがね、あのさ、酒祭りもう言うわ言うわ、普通に話の話題にするわ。話の話題、話題でいいんか。あのね、なんかゆずきっていう、まあ、地元のお友達がいて、なんかアクターズスクール広島でも一緒だって、地元も同じで、なんかねすごい仲良かったんですけど、まあ、今も仲いいんだけど、なんか酒祭りっていうね、地元のライブじゃない、祭りがあるんですよ、10月11月ぐらいに。でそのお祭りの時にうちがステージで歌わせてもらって、そのステージでなんか歌いながらさ、なんかゆずきの方チラッて見たら、ゆずきが大泣きしたんですよ。なんかうちの歌聞いて泣いてくれとって、でなんかもう歌いながらうちまでさ、もらい泣き、つられ泣きっていうの、わかんないけど、まあ、してしまいそうでさ、でグッとこらえて、もうステージ終わった後にゆずきがめっちゃ泣いとって、でその次の日にレッスンがあって、レッスン前に一緒にまたそのお祭り2日間あるんですけど、お祭り行こうって言って、お祭りで会った時にゆずきの目がめっちゃ腫れとって、どんだけ泣いたんってことな、もうめっちゃボーンって腫れとってさ、でなんかすごいの本当に。そう、それで、まあ、腫れた目でゆずきはね、あれ祭り行ってレッスン行ったっていうねお話なんですけど、
あの時の柚月の顔が忘れられ、あれ？忘れられんね、トレンクだった、取れた。髪。いや、本当に楽しかったな。秋祭り行きたいな、今年も。広島来た際は絶対に秋祭り行った方がいいです。マジで面白いんで。あのね、お酒がね、美味しいんですよ、絶対に。うち飲んだことないけど、なんかもうみんな美味しそうに飲んでるので、お酒好きな方はぜひ。10月にあるので。酒祭り、酒祭り。今日のあかりんはお好み焼き配信じゃった。あ、そう、お好み焼き焼いてたね。そう、めっちゃ食べたくなったんだって。うちさ、本当にお好み焼き大好きなの。一番食べ物の中で好きでさ、じゃけもうね、本当にお好み焼き食べたくなりました。でもさ、お好み焼き、うちさ、家、お家に、このお家にさ、鉄板っていうんだっけ、ホホッットプレート、わかんない、そんな感じのが家にないんですよ。じゃけんさ、お好み焼きが作れない。まあ、フライパンでもさ、お好み焼き作れるかもしれんけど。なんかどうせうちが作っても失敗するから、実家に帰った時にお好み焼き作りたい。お母さんが焼くね、お好み焼き。めっちゃ美味しいんですよ。すごい美味しい。もうお好み焼き食べた。あかりん、今またお好み焼き焼いと、また焼いと、また食べる？お好み焼き。え、でもまあ、お好み焼きね、昼と夜でも全然飽きんけどさ、すごくない？普通に。やば、楽しそう。お好み焼き焼きたいな。なおちゃんもお好み焼き配信どうかな？したいですよ、スマイルさん。お好み焼き配信したいけど、ホットプレートがない。ホットプレート買え買えばばいいいいんだ話や。けど、あのね、置く場所がない。あ、まあ、なんか上にさ、戸棚じゃないけど、あるんだけど、たわんなんですよ、あれ。なんか、あ、たわん？広島弁？これ。あの、届かないんですよ。もう背伸びしても届かんレベルじゃけさ。なんか使ってないけど、その棚。ホットプレートな。でもホットプレートがあったら何でも食べれる、何でも作れるなって思う。まあ、なんかちょっとあれさ、片付けがちょっと面倒よな、ホットプレートって。でもチーズタッカルビとかもさ、ホットプレートで作りたいんだって、うち。ああ、いいな、ホットプレート。やば。あ、なんかめっちゃコメント来てる。ちょっと待ってね、読みます。地元にもあるよ。え、地元にもあるって何が？酒祭り？違う？何の話だ？なんか。ちょっと時差、酒祭りのこと。でも酒祭り全国であるのかな。ありそう。なんだ、りょうちゃんさん。なおちゃん喜んで、あかりん配信より、なおちゃん配信見るりょうちゃん。イェーイ！あー、そっか。あ、そっか。あ、本当だね。ありがとう。ごめん、なんかもう、そんなこと考えんかったわ。ありがとう。そうやな。ありがとうございます。おおきに、おおきに。おおきに、本当に。総選挙名古屋ドーム、ありちゃん推し席当選者も、え、スマイルさんおめでとう。すごい。すごい。めっちゃびっくりしたんだけど。総選挙見に行けるってこと？スマイルさん。名古屋ドーで？ムであるの？そっか、総選挙ありちゃんも参加しとるけん、あれ、あの会場にありちゃんも行くってことよね。やば、すごっ。頑張って。ファイトファイト。帰ってきたとき、いろんなとこでちょっと会うだけよね。そう。そうね、ゆずき。そうなんよな。ちゃんとね、最近遊んでないよね。あの酒祭り以来ちゃんと遊んでない気がする。もう去年じゃない、一昨年やん。そんな。やば、ちょっと早く遊ぼう。うちがちょっとね、帰ってからね、もうなんか、すぐさあ、さ、東京戻ったりするけどね。全然遊んでないよな。遊びた、ほんまに。酒祭り行きたい。俺3人分の買い出しするから大変だ。え、ゆきちゃん3人暮らしなん、違う？そういう意味じゃない？え、3人分の買い出しってさ、なんか、やばくない？量が。うち一人でもさ、結構量が多いんですよ、なんか。いや、食べ過ぎっていうのも、まあ、ちょっとあるかもしれんけど、まとめ買いっていうんだっけ？まとめ買いするんですよ。なんかうちさ、月に3回、2、3回買い物行くようにしとって、じゃけ10日に1回とか、まあそんな感じで買っとって、その10日分まとめて買うけんね、結構1人分でもカゴの半分ぐらい埋まるよ。3人分って1カゴカゴ。で収まらんくね。やば。あ、でも実家、広島におった時はうち5人家族じゃけんさ、
めっちゃ買い物の量多かった。1日でカゴが満パンまではいかんけど、でもそれぐらいだった。すごいね、家族が多いってやっぱ大変なこともあるんだね。楽しいけど、いや楽しいんだよ、楽しいんだよ。マリアさん、スーパー行くならウェブでチラシチェックしよう。あ、なんかそうね、え、ウェブでチラシチェックなんかできるの？なんか昨日スーパー入ったすぐ横のとこになんか置いてあったんですよ、チラシみたいなのが。で、チラシもらおうかと思ったけど結局もらわず帰ってきたわ。だからだってもう今月買い物行かんし、まあどうせもう過ぎてるけいいかと思って買わんかった、あ、買わんかったじゃない、もらわんかった。まあいいか。あ、でも次からそうした方がいいか。でもちょっとお得だよね、その方が。なんか何時からセールみたいなやってそうじゃない？セール大好き女。大好きではないけど普通にいいよな。りょうちゃん、サンフレファン館行ってないからわからない。あ、行ってないの？なんかうちも行ってないけど、写真を見たらなんかあれだった、かのんちゃんおらんかった。なんでじゃろう、風邪ひいたんかな。なおちゃん、なおちゃんじゃんけんならチェキかな。ということで、あすまいりさん、なおちゃんじゃんけん、なに、なおちゃんじゃんけんってなんか面白いな。チェキ、チェキはね、この間ライブの時にチェキを取りました。イエーイって楽しかった。なんか初めてのあの個人のチェキ会だったけんさ、いや楽しかったね、本当に思い出だわマジで。なおちゃん自炊するの偉いね。そう、でもね、そう、でも自分でもなんか意外に自炊続いとるなって思う。だって東京来てほとんど毎日自炊してます。ほとんどだよ、でもそんなほとんど、まあほとんど。なんかお友達と遊ぶときは食べに行ったりするしけど、それ以外は多分ほとんど自炊かな。うん、まあでも簡単にするときもあるよ、自炊って言ってもなんか、ね、これを茹でて終わりみたいな。あ、あ、千尋さん、なおちゃん好きピってきた、ありがとうピありがとうピは気持ち悪いか、ありがとう。懐かしいね、インスタでね言ってくるの懐かしいわ。そうでね、自炊が意外に続いてる。1年以上続いてますよ、自炊。この調子でもうずなんかずっと自炊していきたい。やっぱね、なんか自炊した方がねいい、いいよ、なんか、うん、大変だし、めんどくさい時もあるけど、まあ、楽しいし、おいしいし、まあ、なんか自分の食べたいものが食べれるし、自炊は良きですよ。クックパッドがあるから私は生きていけるという感じです。なおちゃんの歌パワフルだから好きだよ。ゆっきーちゃん、いきなりなんだ、ありがとう、ありがとうね、嬉しいわ、本当に。全部暴露されたわ。暴露って読む？合ってるよな。ごめん、言ってしまった。まあ、言うしかないでしょ、ここまで来たら。楽しいね、ショールームって。本当に、本当に。え、今何時？あれ、まだ7時31分なのに、もう334人も来てくれとる。びっくりした。ありがとうございます。ありがとう、大きに。大きにハマったわ、ちょっと。なんだ、東京では、お惣菜にお好み焼きは売ってるのかな？ね。あのね、うちね、お惣菜コーナーそんなに行ったことなくって、東京の。いや、やばいよね、そう考えたら。でもなんかもうね、まあ、じゃあけそれも自炊するけんかな、わからんけど、でもそんなお惣菜コーナー行ったことない。え、どうなんじゃろ、あるんかな。でも、あうん、なんか見たことある気もせんこともない。多分あるんだったらさ、あれだよね、麺なしだよね、麺なしの、ただの具だけのお好み焼きだよね。うちやっぱ麺ありが好きだわ。お好み焼きは美味しいよね。なおちゃん、遠回しにホットプレートくださいに聞こえる。え、なんで？あ、そっか、ホットプレート欲しいよねみたいな感じ言ってるけん。いや違う、ホットプレートくださいって言ったらさ、やばくない？もう親じゃん。違う、ホットプレートは、いや、いらんいらんとか言って、いや、ちょっと考える。でも多分ホットプレートってさ、ニトリとかでさ売っとるよな。でもそれを持って帰ってくるのもめんどくさいけんさ。しかも絶対にホットプレートさ、うちが買ってもさ、1回、1、2回使ってそっから片
付けがめんどくさいけ使わんことになるんよ。てか大体そうじゃないみんな。じゃけんね、ホットプレートはな、いらん。でもな、楽しいやな、ホットプレート。あ、何回ね、ホットケーキ、ホットケーキも焼けるじゃん。もうそれフライパンでもいけるか。ん？カセットコンロないの？カセットコンロあったらフライパンで焼けるよ。何カセットコンロって？カセットコンロって何ですか、ゆきちゃん。カセットコンロ？カセットのコンロ？え、うちコンロはあるよ。え、コンロはある。コンロっていうか、あの、IH はあります。IH。遅くなりました。来たで。レイのおじさん、こんばんは。やっほー。こんばんは。ありがとうございます。こんばんは。ありがとう。シャメートいるからね。何シャメート？行った。あ、シェアメイト？あ、シェアハウスなの？ユッキーちゃん。え、いいな。なんか楽しそう。シェアハウスって楽しいよな、絶対。りょうちゃんの節約術、その1。それな、え、ひとみさん、うち、あのさ、さっきまでさ、窓全開でおったんよな。じゃけんさ、うちもなんかさっきからさ、ここにさ、なんか虫がおるなと思ってさ、ずっと見おったんよ。じゃけんかな、さっきさ、このふくらはぎ噛まれたんよな。殺したいんだけど。殺したいとか言っちゃいけんか、潰したい、潰したいんだけど。わからん、どこにおるか。その1、お惣菜は…お惣菜何？閉店間際？閉店間際に？半額になってからか…え、そっか、お惣菜ってさ、閉店間際になったらさ、蚊が…蚊じゃない、レジ今、蚊がおったと思ってさ、蚊って言ってしまった。半額になるん？待って、アプリの何か来た。半額？え、でもさ、閉店間際ってめっちゃ遅くない？11時とか12時やない？もっと早い店は早いんかな。あー、でもそしたら節約できるよね、確かに。え、でもさ、その時間にうち外出るのが怖いわ。あ、でもなんかもうちょっと大人になったらそれもいいかもしれない。安くつくよな。冷凍食品は半額デーの時だけ。え、冷凍食品半額デーとかあるん？あ、すごい。冷凍食品うちさ、一人暮らししてから買ったことない。あ、嘘、買ったことあるわ。なんか1回だけ冷凍食品のパスタ買った。買ったけど、普通の、冷凍食品買ったことない。なんていうの、あのおかずみたいな、弁当のおかずみたいな買ってないな。サンフレファンカン行きたかった。千尋ちゃんに会いたかった。また会えるさ。また会えるから大丈夫だぜ。先週のみんな何食べた？あのツイートよかった。なんでよかったあれ。え、違う、なんかいったマジでさ、足にさ、あれができたん、水ぶくれ、なんていうの、水ぶくれじゃない、なんていうんだっけ、あのサンダル履いてなるやつ、靴ずれじゃないけど、そんな感じができてさ、痛いんですよ。まあそれはいいとして、あのね、ご飯さ、何作ろうかなって思い、考えよって、なんか残り物でさ、なんか作れんかなと思って、で、ちょっとツイッターで聞いてみたら、なんかみんなすごいいいもの食べとってびっくりした。焼肉とかおったもん、羨ましい。焼肉食べたい。焼肉最近食べてない。焼肉ってさ、一人になったらさ、いかんくない？全然。じゃけんさ、焼肉でもまあ絶対に、うちさ、実家帰った時は焼肉行くんですよ。じゃけんね、また実家帰ったら焼肉行きたいです。千葉のスーパーのお惣菜売り場にお好み焼き広島風あったよ。直径30センチのでかいやつ。直径30、半径が15センチ。直径10センチ、これぐらい。10、20、30。え、こんなんじゃん、でかくない？やばー、すげえ、マリスさん。でも広島風鮭絶対美味しいわ。食べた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 。千葉のスーパーか。千葉ってディズニーがあるとこか。いいなぁ。なんかどこでも売っとるわけないか。広島風っていうのが東京であんまし売ってないような気がするね。そこは売っとるかもしれんけど。お好み焼き、お好み焼きなら徳川で。
達たくさん作りましょう。知ってますかこの歌？広島だけかな流れてるの。徳川っていうお好み焼き屋さん、美味しいんですよ。そこでりょうちゃん、仕事帰りに寄る店は8時には半額になるよ。8時にさ半額になるってやばくない？うち8時だったらいけるわ、いけるわ言うて。エブリーってスーパーユアーズ、あちょっと今息が止まった。ユアーズってうちの友達のお家の近くにあったスーパーじゃん。どうでもいいか。あのねユアーズうち1回2回行ったことある。え、エブリーは知っとるよ。行ったことある、家の近くじゃないけど家らへんにもあるよ。懐かしいって、懐かしいよね。え、なんかうち時々さ、うちなんかお好み焼きの話になったらこの歌が出てくる。お好み焼きなら徳川で友達たくさん作りましょう。友達たくさん作りましょう、わかりました。知ってる徳川の CM。 そう、徳川の CM でテレビでさ、広島帰ったらもう 1,2 回は絶対聞くよなこの歌って。最近やっとる？でもやってない？わからんけど、もうお好み焼きといえば徳川でしょ。徳川か、徳川か、なんじゃろ、なんじゃろ、お好み焼きなら何なんだろう。徳川卵っていうお店もめっちゃ美味しいんですよ。ただかっこ悪いよね、半額待つの。え、でもいいと思う、半額、半額ってね、大事よ、本当に。半額って嬉しいじゃん、だってね。ちょっと待ってさ、半額になるんだったらうちもちょっと待つよ、普通に。半額、半額、半額、いいね。やっぱみんなね、節約術あるよな。うちの節約術は節約術はなんじゃろうか。あのおばちゃんたちの先に先に惣菜キープする人たち。惣菜キープ、惣菜の前で立つ待っとるってこと？あ、違う。あ、おちむすさんが来てくれた、ありがとう。46なおちゃん、ありがとう。なあ、今日おらんなって思いよった。ありがとう、来てくれた、ありがとうございます。こんばんは。今7時40分です。すごい、7時40分でもう400人、もうちょっとで行く。うちにしてはすごいぞ。すごいぞ、言うて。いやー、バンニャー、こんばんは、バンニャー。バンニャー、バンニャー、バンニャー。バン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 、バンニャー。バンバンバン。あ、待って、今日歌う歌を、じゃけさっきからさ、歌詞を書こうと思っとったんちゃって。待ってよ、あのね。うん、とりあえず書く。さっきさ、パスタさ食べたせいでお腹がいっぱいなんじゃけど。え、でもね、そんな食べてないよな今日。今の、あのね、残してさ、あの今日のね、夜ご飯パスタ残して今冷蔵庫に入れとんじゃけどさ、絶対明日の朝になったらさ、美味しくなくなっとるよな。ん？美味しくなくなっとるよな。うん、合ってるか。ん？惣菜を持った状態で待ってるんだよ、怖い。すごい、そんな人がおるん？あ、でも、すごいね、かっこいい。かっこいい言うて、あの光景は見ていて、なんか見てみたいな。それでさ、なんか半額にしてくださいみたいに言えるん？言う人、見たことあるかも、これは？みたいな感じで。あ、気のせいかな。うわ、いいね。ちょっとうちもやってみようかな。うちがやったらやばいでしょ、普通に。そうと繋いだってか、愛を感じたその涙は。吉本坂効果かな。いや、どうかな、それ。そう、吉本坂の効果ある？わかんない。でもね、吉本坂ね、うん、でも吉本坂のオーディション、一般投票の間、三次審査の投票の期間でフォロワーさんがちょっと増えて、
そう、増えてたんですよ。だから、あ、ちょっと効果あるんだなと思って見てました。ありがたい。初めて見る景色、ちょっと待ってよ。初めて見た、かゆい、マジで噛まれた、ほんまに。かゆい。ライブが丸かぶりで。丸かぶりか。今日ライブだったの？ライブ見に行った？東京、大阪、どこだ？初めて見る景色、あ、おちむしさん、犬手ありがとう。犬手ありがとうございます。おちむしさんポーズはね、猫なんだよ。ありがとう犬手、ありがとうございます。これ可愛くない？フリフリになっとるんよ。フリフリ、待ってよ。嘘じゃろ自分の彼女だったら悲しくなるえ、でもなんか、え、なんかでも一回はやってみたくない？なんか、いった、マジで足が、あ、まあ確かに、え、かっこよくはないけど、なんか、なんか狙ってる感すごいなって思う。恥ずかしくないのかな、でもそんなことして。絶対恥ずかしいよな。え、でもちょっとなんか、もうちょっと年を取って一回だけでもやってみたい、それやば。あなたがここに、俺の稼ぎが少ないからって思ってしまう独身じゃけど、そう、そう考える、そう、こう考えるんだね。なるほどあ、面白いね、それ。あ、そうか、独身じゃけどっておもろすぎやろ、ほんまに。あー、わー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 。おちむしさん、秋葉原でアイドルフェス、アイドルフェスやってんだ今日。いいな、楽しそう。青山のライブで一緒に出演してた夢色ファンタジーさんに会いに来た葵田。あー、なるほど、なるほどね、なるほどだよ。あ、そういうこと。夢色さん出てたんだ今日。秋葉原か、いいな。いって、もううちほんまにさ、サンダル履きたくなくなってきた。もうね、サンダルのせいでね、あのね、なんかほんまに水ぶくれじゃないけど、そんな感じのがね、3つもできた。あ、4つだったどっちでもいいよってな。ほんとにもう、まあ世の中の主婦は大変だなとも思うけど、確かに主婦は大変ですよ。もううち、じゃけんさ、もう今からが修行だと思って、うちは今頑張ってます。だって今さ、これだけさあ、自炊とかしようったら、多分ね、主婦になって辛くない気がするよな。いい主婦になろう、うち。主婦ってなんなんじゃろう。まあ、いいお母さんになります。今日8時から歌います。うまく歌えるかな。お昼はモデルユニット初恋シャッターシュートのカフェイベントで恵比寿にいた。なるほど、そうなんだ。なんかめっちゃ行ってるな今日。すごい、お仕事はなかった今日。楽しそう。お仕事、お仕事、仕事、漢字変えたら押すっていう字にもできるよな。いいね私も他に何もいらない、もうめっちゃ歌いたい気分なんだけど今。負けないで、もう少し、最後まで走り抜けて、どんなに離れてても心はそばにいるわ。追いかけて遥かな夢を、今日まで私を大切に育ててくれてありがとう。いい歌。
らりょうちゃんは妄想が好き、喧嘩したりラブしたり。あーでもうちも妄想が好きかも。結構ね、同じりょうちゃんと。うちも妄想するの好き。なんか妄想ってかなんかね、想像なんていうの、頭の中でなんかよくね考える。あれがああなったらどうなっとったんじゃろうみたいな、ああなればいいなみたいな感じで考えたりよくしますよ。自分も夜寝る前はなんか次の日のことを考えて、目つぶりながらね考えとったらいつの間にか寝ています。なんかねうちね、なんか最近 寝れんくって寝にくくって、なんか目つぶっても寝れん時が多くって、目つぶって1時間経過することとかもあるんですよ。じゃけ次の日のことを考えて目つぶっとったらまあ寝れる感じです。じゃけんね、ちょっと妄想しちゃいますね。あ、猫セブンさん、お久しぶりです。遅くなりましたが第3次オーディション通過おめでとうございます。ありがとうございます。やったー、ありがとうね。本当に投票も皆様ありがとうございました。また第4次審査も一般投票なのでぜひ来てくださいじゃない、何を来てなんか分からんけど、あの投票お願いします。また投票始まるときとかね、あの投票期間中になったらツイッターしつこいほど言いますので、もうスルーでもいいので、とりあえず投票してくれたら嬉しいです。本当にね、拡散もお願いします。本当に頑張るので受かりたい。今日はお休みでブーメランツアー、ブーメランツアーすぎ、夜行で朝来て夜にまた夜行で帰る。いやーつら、すごい、すごいね、すっごいな。だって日帰りと一緒でしょ、そんなすごい。東京日帰りって結構疲れるよな。でもまあお仕事ね、あの押す方のお仕事やけんな、楽しいよな。よく千尋ちゃんとの妄想トークをブログのコメントに書いてる、楽しんではくれてると思う。うわすごいいいね、りょうちゃん。そう、それ想像、そうその想像か、想像が楽しいですよね。なんかうちもよくするよ。何よりも愛しいから、ちょっと待ってね、あと30秒待ってそのままで、そのままで。なんか今日すごい鼻がむずむずする。私がいるよ、数えきれない季節を超えて、スプライベントりょうちゃん橋で見るの好きって言ったの覚えてる？うん覚えてるよ。橋が好きなんでしょ、だってつぼみライブの時も橋って言ってたよね。よう覚えとる、よう覚えとるわ、よう覚えてますよ、私は。できた。はい、コメント読みます。投票毎日してましたよ、ありがとう。猫セブンさん。知り合いにも頼みましたが、もっと伸びてほしいね。いやでも、伸びたい気持ちはありますよ、そりゃ。でも、すごいなと思った。もうみんなの力ってほんまにすごいなと思ったよ。だってさ、うちさ、そのツイッターとかも、あの他の芸人さんみたいにめっちゃファン、もう1万人とかおるわけでもないのに、なんか、ね、76位だったっけ？でさ、突破できたのはほんまにすごい嬉しかったです。もうね、だみんながね、いろんな人に拡散してくれたおかげなんでね、ありがたい。4次審査も、もううちもね、3次審査よりももっともっとたくさんの人に声かけして、友達にも宣伝してもらうようにどんどんね、こう広がっていけばいいじゃん。そう、じゃあそれをお願いしたいと思います。4次審査も頑張りましょう。わーい、ゼロ泊3日の地獄ツアー、え、やば、え、ゼロ泊3日ってやばくない？普通にどういうこと、どういうこと、すごっ。あ、千尋さんまたカウントしてくれとる、ありがとう。あー
ありがとね。どうしたん、ほんまに。ほんまにほんまに。ありがとう。50、完了。ありがとう。嬉しい。ありがとう、しげらさん。やはりプロフィールのところ、名前と誕生日と出身地くらいしか載ってない。あ、しくった。うん、それ前ね、変えようと思ったのにさ、忘れとった。変えていいかだけ聞いとこ。あ、ちょっと待って、書いとこ、忘れそう。あー、忘れとった。もうなんか忘れとると思った。それなんかな、忘れたけど。プロフィール？あ、プロフィールになった。何のヒールやねん。プロフィール。OK。OK です。ちょっと、変えようね、確かに。確かにね。確かに、宣伝足りんな。考えましょう。50完了。千尋さん、ありがとう。50完了、ありがとう。ありがとう。ありがとう。俺たちはまだちっぽけで、手のひらの中には、この手のひらの中には何もないけど、雨に打たれ風に吹かれ、でも諦めないから、でも諦めたくないから、きっといつか何かを掴むんだ。懐かしい、これ小学校の頃やったユニットよね。そうだろう、みんなどこ…え、どうやったっけ。みんなどこへ行っちゃったの、俺一人…あ、違う、だけ踊り残して、神様できるならもう一度…忘れた。忘れました。いやね、ここのショールーム知ってる配信者さんにも教えてあげたいけど。あ、なるほど。まあ確かにね、それだけだったらね、わからんよな、うちが何をしたとか、何をしてる人とか。確かにそうだな。ステージ始まるからまたね。あ、おちむしさん、またね、ありがとう。ちょっとだけど来てくれてありがとう。帰って録画見ます、見てください。ありがとう。楽しんでね、楽しんで。ファイト、ファイトではないけど、あ、ファイトって聞いてる。ありがとう、頑張って。お仕事、押す方のお仕事。そしたらもっと票伸びるよ。確かにそうですね、票伸びそうですよね。まあ、まだ4時審査まで時間あるので、ちょっとだけだけど1週間ぐらいあるので、ちょっとそれも変えようか。もう忘れそう、忘れるな自分。ショールームはアピールしないとね。そうですね、ショールームでね、たくさん声かけして。なんかここに貼れてないんだけどね、どうやって貼るかわからん。なんで端で見るん、端で目があったらりょうちゃんだってだけ見てるくれることになるから、あでもなんかそう、確かにそうだなって思ってしまった。ごめんではないけど、みたいな想像トークをしてる。なるほどね。え、でもなんか確かにさ、端だったらさ、あ、自分のこと見てくれてるんだって思うくない、それ。確かにこう、だってもう端ってこっち誰もおらんじゃん、まあ、おるならこっちじゃん、まあ どっちかじゃん。だけど確かに自分見てくれてるっていうのが分かりやすいかも。インスタグラムにも投票のアドレス貼り付けて。あ、確かに、OK。確かに、OK です。え、なんかさ、うちさ、前さ、インスタの投稿っていうか、普通にインスタ投稿したときに、吉本坂の投票の URL を貼り付けたんですよ。貼り付けて投稿したけど、なんか、失敗、貼り付け失敗的な感じになって、なんかね、ただアドレスをブルルルって書いてるだけみたいになってしまって、なんかうちがやりたいのは多分できんのかな、インスタで。それはなんか投稿の下にこう URL 貼って、で青かなんかの色になってタップしたらもう投票画面に行けるみたいな感じにしたいんですけど、なんかできんのかな、インスタって。分からんけど、ちょっとインスタ、そうですね、いや、インスタのプロフィール欄とかで貼っとこうかな。そしたらね、投票もしやすいし。でまたそのホームページに貼られてからすぐ投票画面に行ける URL をインスタの方に貼りたいと思います。じゃけん、ね、投票始まってからすぐ貼りますね。4日からかな、投票は。4日、4日から、うん、4日から投票始まるので、皆様1週間かな、月曜から日曜まで。じゃけん頑張ろう。あ、そうだ、日曜さ、ショールームいつもやってるじゃん。じゃけんショールームを
あ、今日最後なんですみたいな感じで、もうほんまにみんなに頑張って、あれ、宣伝していけばいいよね。頑張ろう。藤井奈緒頑張るぞ、本当に。本当に。え、これさ、何？まあいいや、なんでもない。でもね、みんな最初は驚きの顔を一瞬するんだよね。当たり前なんだけど。え、なんで？なんで驚きの顔するの？当たり前なんだけど、なんでだ？前回は何？ゆのちゃんのインスタから投票した。あー、なるほどね。やっぱインスタの方が嬉しい人もいるのかな。うちインスタ最近あんましいじってるけど、あんまし投稿できてないから。写真がね、まずないんですよ、最近。最近遊んでないな、うち。だから、あ、ていうかさ、今日さ、今見てる人でいいんですけど、音声どんな感じですか？大丈夫ですか？なんか前回の配信で、音声が聞こえにくいみたいな、まあ、いつもなんだけど、うち人によっては音声がめっちゃ聞こえにくい人もいるみたいで、今日どうだろう？今日はどうですか？あ、マークさん、こんばんは。こんばんは。今日はお好み焼きだ。うらやましい。お好み焼き、なんか今日お好み焼きの人多くない？普通に。うらやましい。お好み焼き食べたい。しかし元 NMB もつい入れてました。あら、あららら、入れちゃったか。でもね、同じ事務所の先輩として。ありがとう。ありがとう、ちょっとおかしい。でもね、両方入れることもできるけんね、嬉しいね。4時もお願いします。4時審査もね、本当にお願いいたします。前回は端に人がたくさん来たから真ん中で座ってみたら逆にびっくりされた。あ、いつも端っこの人が真ん中におったらびっくりするってこと？まあ、確かに確かにそうかもしれん。なんか人、なんかステージ出とる人、じゃけスプラとかはもうなんかお客さん本当に覚えるんですよ、顔とかね。で、お客さん、どのお客さんがいつもここにいるとかね、なんか大体覚えるから、確かにびっくりするね。で、コセブンさん、他は入れてないよって。ありがとう。本当にありがとうね。本当にありがとう。投票してくれて、もう本当にありがとうしか言えないよな。もう4次審査も絶対うち泣くわと思って、もう嫌ね。本当に、とんでもなく、ま、読んだ？あ、読んでないか。とんでもなく端で見たりするから、袖っていうの、ステージ用の言葉で、あ、袖袖。そんな端で見るの？うちが思っとった端とは違ったね。ちっちゃくなっなったっり、た。おっきくなったり。あ、ゆずきやっぱ音声おかしいな。なんかね、音声おかしい人とちゃんと聞こえてるよって人がいて、なんなんで？だろう、本当に。前回よりは多分マシだと思う。自撮撮りりししななききゃ。ゃ。確かに自撮りしな自撮りしなきゃですよ、本当に。やばい。嫌だよ。でもインスタに自撮り載せるのあんま好きやなくって、自分的に。なんかな、理想のインスタがあるんですけど、うん、近づけない。魅力ながら、これから応援しちょるけんね。ありがとう。あ、しちょるけんねとかめっちゃ広島。ありがとう、マー君さん。ありがとう。なおちゃん、今日は何歌うの？私は今日は、あなたがここにいて抱きしめることができるのなら、違う、そんな感じの、わかんない、タイトルわかんない、美和さんの曲を歌いたいと思います。今日急いで家に帰ってきて、曲選ぶ時間がなくって、今さっき思いついた曲を歌おうと思って歌うんですけど、一応ね、歌詞忘れちゃいけないと思って、ショールームしとる間に書いたんです。だから多分間違いんけど、まあ歌いますよ。8時から。あ、もう8時じゃん、やば。 もう8時じゃんか、早い。8時です。コメント読んだら歌います。兄がお好み焼き焼いたよ。あ、いや、そうね。いや、マジスマイルさんとマー君さん分からんくなる。